ウタです。最近ナタンがここに引っ越してきたということで、ドッキリをしたいと思います。その名も3日間知らないデブが家にくつろいでるドッキリ。今回は素敵なおデブさんをご紹介いたします。アマヤンさんです。こんにちはデブです。あ、かわいいナタンの合鍵を持ってるので潜入して面白いドッキリをやっていきたいと思います。楽しみですね、どんな顔するか。早速最初のドッキリしていこうと思います。1日目、爆睡中のナタンの横で寝てるおデブシ。2日目、ナタンの家で食料を食べあさるおデブシ。3日目、誰もいないはずのトイレにいるおデブシ。今潜入したので、これから驚かせていきたいと思います。じゃあ行きましょう。元気の子ヘリン、どうでしたか。とんでもない悪いことしている気分。バッチリでした。大丈夫でした。ありがとうございます。心の傷になってないかどうかがちょっと心配。そうですよね、ちょっとびっくり。あ、デブです。今日撮影なんですけど、これからまだナタンが来てないので、このポテトチップ食べたことあります？めっちゃうまいですよ。あ、本当ですか。ちょっといい機会で。はい、どうぞ。美味しい。あ、うまっ。めっちゃバター感。うん、美味しいですか、これ。うまいと思った。こうクリームいっぱい詰まってね。うん。今もよりついたっぽいんで。あ、準備しましょう。はい、じゃあ私もうあっちに隠れてくるんで、もう普通に食べちゃって食べてください。わかりました。待って、それカメラどこ持ってるの？え、ドッキリだよね。え、待って、
ございます。お出迎えをしていただきたいと思うので、トイレに入っていただいて、ナタンが来たタイミングで開けてもらうという形になります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。おかえりなさい、おかえりなさい、おかえりなさい。じゃあまた。はい、ということで3日間知らないおデブがナタンの家に潜入したらドッキリでした。気持ち悪かったでしょ。確かにぬかまえ入れてました。まあでも成功ということでまたやっていきましょう。なんかいやいいよ、もうやもうやんない。もういいよ。お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。私のお兄ちゃんなんで、あの実のよろしくお願いします。そういうことならいいよ、ちゃんとよろしく。今日も見てくれてありがとうございました。それではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。かわいい。